でよくね、あの今もコメントありましたけど、政治家の人って頭いいですよっていう人いるんですけど、あの2つのパターンがあります。じゃあ分けて考えましょう。政治家が実は頭いい場合、実はバカの場合、実はバカな場合だったら、まあもう日本はやばいですよね。実は頭良かったらどうなるかというと、頭がいい人がやってもこんな感じなんですよ、日本って。ってことはまあやっぱ未来がないですよね。どっちが未来あると思います？僕はね、実はバカが多いって考える方が未来があると思っていて、バカが多かったら頭がいい人が日本やべえって どうにかしないといけないと思って、頭がいい人が政治に入ったらうまくいくじゃないですか。したらまだ日本に未来あるよね。でもし今日本の政治家が実は頭良かったとすると、頭いい人が集まってもまあうまくいかないとって考えたら、日本って未来ないよねって話なんで、だから僕はまだ日本の未来に希望を持ちたいと僕は思ってるんですよ。思ってるので、あ、きっとバカが今たまたま政治やってるだけなんだろうなって思うようにしてます。でこれはもし頭がいい人がやっていてうまくいかないんだったら、僕はもう日本出ます。はい実はだから僕すごいポジティブなんですよ。はい、概要欄とコメント欄から D ラボとオーディオブックが無料体験できます。ぜひチェックしてみてください。それではバイバーイ。